節先生の美文字講座です。このコーナーは私江口いつみが超一流の書家の先生から美しい文字を学ぶという企画です。啓節先生よろしくお願いします。よろしくお願いします。指導してくださるのはアトリエ優雅の啓節先生。様々な創作活動をする傍ら、これまで日本のみならず海外でも多数の個展を開催、今最も注目される芸術書家の一人です。どうです、ほら今ね、大人になってきてから字に対してはどういうふうに思ってます？そうですね、中学生の時にわざと丸い可愛い字を書くっていうのが、ブームで流行ってたんですよ、なのでもうその書き方を今でもずっとしていて、大人になったら自然とこうおしゃれな達筆って書けるのかなって思ってたんですけど、幻想だったんだなって思います。そうね、もう子供の字と間違えられる親御さんが出てきてます。今前週書いたね、はい、まあ、基本的には大人のひらがなと言われます。なんだかこうスッとしてますよね。そういうことそういうこと、で例えば子供のひらがなって1年生の時にってマスが四角いよね。正方形でした。正方形ね、はい、正方形の中に字をいっぱい入れる、ね、これが元々だったんですけど、はい、実は大人のひらがなというのはさっき、先週書いたみたいに縦長だったり、ちょっと横長だったり、スマートで、私から言わせるとイケメンひらがなお？イケメンって背高くて顔小さくない？はい、シュッとしてる。そう、シュッとして、今さっきシュッて言ったじゃない、はい、シュッとしてるわけですよ。でも絶対そうじゃなきゃいけないわけではないけれども、相対的に言うと大人のひらがなは漢字に比べて8割以下、小さく書くってことですか？そうです。ロという字を書いてみましょう。ロという字は漢字で言うとこの風呂のロ、これからできていて、普通に書くと皆さん大体こうやって書きます。書きますね。このロを考えると実はね、イケメンです。イケメンです。顔ちっちゃい、縦長、首長い、スッキリ。だから書き方もいろいろあるんですけれども、実際自分で書くときに今までこうやって書いてたのをちょっと長表録とか、ちょっと横広くとかっていうふうに意識して書いてみると違いますね。はい。この幅ね、ここの幅でこう書いたでしょ。はい、イケメンだともうちょっと細く書いてね、このくらいでちょっと書いてみてください。あんまり大きく書かない。小顔半分ぐらい、半分ぐらいの感じ。小顔、そう、それもう あんまり長すぎるとなんかロバみたいになるから。これロバ、これロバすぎ。イケメン、そうそうそう、この長さの半分もうちょっと書いて、そう、もう少し書く、はい、でここぐらいだね、半分だから。あ、結構斜めなんですね。斜め、そう。でそれから丸く書いて、丸く書く、そう、スッと書いて、スッ、真ん中もまだ来ないね。スッ、そう、ほら、だいぶ違う。だいぶ違う、なんかイケメンになった、少しね。あ、ほら、首が長くなった感じ。そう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 、これだけでも随分違うよね、これに比べるとね。そうです。ですから、字というものはそういう形、ひらがなはね、そういう形で大人のひらがなと子供のひらがながありますということをしっかりと覚えておいていただくといいかなと思います。はい、はい、啓節先生ありがとうございました。ありがとうございました。アトリエ優雅では美文字になりたいという方のための教室を行っています。啓節先生に習ってみたいという方はぜひホームページをチェックしてくださいね。九州ビジネスチャンネルでは今後も美文字メソッドをお伝えしていきます。それでは今週はこの辺で、来週もぜひご覧ください。